てないですよ。俺切り刺したら大したもんですよ。どうも、長州小力と仲がいいレギュラーの松本です。いや小力さんね、まあ、仲良くしてるんですけども、あのね、プライベートね、ずっと切れてますから気をつけてくださいね。切れてないですよ、あれ嘘ですよ。プライベートものすごい怖いですから。ということで宮古島行きましょうか。今週の宮古島おすすめスポット、こちらでございます。居酒屋花火市行きましょう。花火市のみっちゃんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。さあ今日おすすめのメニューってこれが出てきたんですけど、はい、これは何ていう料理ですか？マグロの目玉。すごいですね、マグロの目玉。ちょ、特大っていう。特大です。これ、これ目玉でこれぐらいの大きさですからね。もう、ものはもう、でかいですね。どでかい。この宮古島ってマグロが取れたりするんですか？はい、取れますね。結構貴重ではあるんですけどね。あ、貴重で。いただきます。うわ、うまい。とろとろ。柔らかいですね。うまい。すごい。うわ、おいしい。スープみたいな。いただきます。あ、そう、お出汁が出ててすごいあっさりとした。そうですね、結構あっさりと。めちゃくちゃあっさりしてる。なんか魚の本来の味がしっかり。そうですね。うわ、でかっ。うわ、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 うわ。あ、これはもうこの辺を行った方が。はいはい、周りの方、周りのここら辺、はいはい、わー、うわ、ブルブリブリやで。これいただきます。コラーゲンいただきます。うまっ。うわ、めちゃくちゃうまい。体に入ってますもんね、目は。成分はどんなのが入ってますか？成分 DHC でしたっけ。え、何でしたっけ。 DHC? DHC って DHA じゃないの？あ、DHA。 いや、もう全然わからないです。ありがとうございます。いや、ぜひ皆さんも宮古島来たら、西里通りにあります花火市さん、ね、もう市内にありますから、ぜひともご賞味ください。よろしくお願いします。